3日間いわくつき心霊ホテル生活。専門でこうなってます。私の勝ち、私の勝ち、私の勝ち。行く場所はこの前正義が続行で話した人事件が起きたホテルですね。左の領域が一段階暗くなったんですよね。これから一人かくれんぼやるって思うとやっぱちょっと気がめいるな。こんな感じ、え、声聞こえなかった普通に。心霊ホテル生活3日目ということで、最終日ですね。3日目は俺一人で心霊ホテルに行くという感じです。行く場所はこの前正義がゾッコアで話した人事件が起きたホテルですね。投稿者の方は女性ですね、はい、女性の方なんですが、まあ昔どうやら族の方でお仕事をしていたみたいで、はいはい、でちょっとやめまして、まあ、今だから話せるお話をさせていただきますというか、お入り方から入ってます。一人でここ行くってなってから全然気分が乗らないですね。まだ全然もう家出てすぐなんで、これからホテルに向かうっていう感じですね。気を引き締めていきたいと思います。今回はいつもと違って、もうあらかじめ誰かいるとかいうわけじゃないんで、一人タイムとかはあるけど、最初から最後までずっと一人なのって本当今回が初めてなんで、そういう意味ではもういつもの出張ホラーとか零時巡礼で心霊スポットに行くよりも怖い。本当にもうすぐ着きますね。おお、暗っ。電気どこだろう。だけ電気ついてるぞ。おお、すごいな。はい、というわけで無事に心霊ホテルに到着することができました。やっぱまずこの部屋に入って一つ思ったのは、やっぱりちょっとね、結構昔の感じはしますよね。まだこの部屋はあんまり探索できてないんですけど、この心霊ホテルが一体どういうホテルなのかっていうのをまずちょっと軽くおさらいしたいと思います。夜のお店をやっていた女性の方がいて、その女性が実際に体験したお話で、その女性が相手していたお客さんが結構怪しい方で、君は恩人だよって言って大量のお金をくれたりとか、明らかに怪しい感じのお客さんだったんですよ。男性がシャワーを浴びている途中で女性逃げたんですね。その女性が後日テレビのニュースを見ていたところ、このホテルで人事件が起きたっていうことなんですよね。人っていうのがその女性が相手していたお客さんと。つまりどういうことかっていうと、その女性が逃げた後に代わりに入ったタイ人の女性の方、この人が殺されてしまったんです。事件現場になった部屋が5階のどこかっていう情報までは分かってるんですけど、5階の何号室なのかまでは分からなくて、だから絶対にここが事件現場かって言われたらそうではないです。そうなんですけど、男性はタイ人の女性の方を殺した後に窓から飛び降りてるんですよ。でちょっと見てもらいたいものがありまして、窓があるんですよね。ちょっと開けてみますか。低いよね、もうここね。ちょっと開けますよ。うお、うわー、怖え。腰ぐらいかな、こんな感じですよ。もうここ外ですよ、もうここ。うわ、簡単に飛び降りれますね。こわ、待って、全然ありえるなこれな。そしたらこの部屋を細かく探索していきましょうか。まずこのドアですよね。このドアからこの部屋に入ってきましたね。
こんな感じ。え？今声聞こえなかった？普通に。この部屋に入ってきましたね。こんな感じ。え？こんな感じ。え？こんな感じ。え？この部屋から入ってきました。この立て付けの悪いっすよね。やっぱこのこう結構グラグラしてる感じですね。こんな感じ。ベッドの下に三脚がみたいな。あーでもこれは結構低いんですね。こちらがお風呂ですね。うわーレトロだな。これあのさっきの窓ですね。続いてトイレですね。うわなんかここだけ暑いな。なんかムワッとしてる。気になるところで写真撮っていきたいと思います。今ですね、夜の12時ぐらいなんで、まだあの電車の音が結構入っちゃうんですよね。終電が終わって、もう電車もなくなって、本当に静かになったところで、暗闇タイムをやってみたり、スピリットボックスをやってみたり、そういったいろいろな検証をしたいと思います。はい、皆さん、ちょっと言い忘れてました。今回ね、心霊ホテル縛り生活最終日じゃないですか。最終日の僕には最大のミッションが残されていまして、そのミッションというのが一人かくれんぼです。高齢術っていっぱいあるけど、一人かくれんぼはやっぱり群を抜いてやばい。でもなんか不思議なんですよね。一人かくれんぼ怖いから絶対にやりたくないっていう感じなんだけど、いろんな心霊スポットに行ったり、事故物件に住み続けたりとか、寝てる時に女性の声が聞こえて起きたこともありましたよ。こんだけいろんなね、もう長いことホラーをやっていると、一人かくれんぼもし俺がやったらどうなってしまうんだろうっていう好奇心は生まれてきてるんですよね。去年の夏にね、一人かくれんぼたつきとリボンがやったじゃないですか。編集で一人かくれんぼやってる様子を見るだけでも緊張感が半端じゃなく伝わってくるんですよ。現にね、リボンが自分の名前を呼ばれたって言ってたし、正義も一人かくれんぼこそやってはいないものの、あの事故物件で一人でいただけでとんでもないことになってたじゃないですか。それほど危険なんですよ。でもやったらどうなるんだろうってすごい気になる。高齢術今までいくつもやってきたけど、こんななんか感情は初めてですね。なんかなんで、まあさっきも言った通り、ちょっとまだ電車の音が聞こえてくるんで、ちょ終電になるまで待ちます。ちょっと風呂でも入りますか。あれから約1時間ぐらい経って、現在深夜1時ぐらいですね。ちょっとね、今緑の感じの画面になってると思うんですけど、これはナイトショットという撮り方で、今から電気を真っ暗にします。そしたら皆さんはいい感じにあの映像が見れると思うんですけど、実際はもうめちゃくちゃ真っ暗です。今から暗闇タイムというものをやっていきたいと思います。そしたらちょっと暗めにしますね。反応ないですね。今ナイトショット解除しました。ちょっともう錆びちゃってるんですよね。もうここら辺もう錆びちゃってるっていう。相当使われてない部屋だと思いますね。
主電源っぽいとこあったんでそこでちょっと消してきます。完全にね真っ暗な状態です。今とりあえずしばらくはこのまま黙ってちょっと周りの音に耳を傾けたいなと思います。今ですね前を見てたんですけど前を見ているからもう左のことは気づけないんですけど明らかに左の領域が1段階暗くなったんですよね。完全に今それありましたね。左気になるな。いやーちょっとうわ嫌なことを思っちゃったな。今僕左が暗くなったって言ったじゃないですか。左何があるかって言ったらテレビがあるんですよ。で右にベッドがある。まあこっちのカメラ見れば分かると思います。こっちにベッドでこっちにテレビなんですよ。テレビって霊寄りやすいんですよ。なんでかっていうと絶対に人がテレビを見るからこっちこう見るから霊はここにいれば見てもらえる。だからテレビとか角っこにいることって多いらしいですよ。ちょっと待って、うわ最悪。スピリットボックスやってみますか。この状態で左なんか映るかもしんねえな。カメラちょっとずらしますね。じゃあちょっとスピリットボックスやっていきたいと思います。今近くに誰かいらっしゃいますか。結構この場所が好きだったりしますか。そうですね、なんて言ってるかまでは分かんないんですけど、そうですね、ちょっとメンタルきますね。ちょっと待ってくださいね。ちょっと、これはまずいな。ちょっとやばいな。ちょっとすいません、一旦電気つけます。すいません、一旦電気つけます。ライトちょっと解除して。うわいないもんね、いないもんね。うわマジか。電気をつけに行って戻ってくるときになんかいた気がしたんですよ。丸みを帯びてて、でこういう感じの棒みたいな、こういう細長い黒い風船みたいなものがなんかいた気がしたんですよ。こう一旦休憩するか一旦休憩させてください皆さん。ちょっとこれ一人隠れもやろうかなと思ったんですけど、ちょっと一旦休憩します。ちょっと外出てきました。なんだろうな、疲れるんだよな。なんかこれから一人かくれんぼやるって思うとやっぱちょっと気がめいるな。さすがに最終日なんでちょっと頑張ってやっていきたいと思います。はい、そうですね、ちょっと一旦さっき休憩を挟みましてね再開していくって感じなんですけど、まず一人かくれんぼを始めるための下準備を説明していきたいと思います。まずぬいぐるみを用意する。このぬいぐるみに名前をつけて中の綿を全部取り除く。名前はじゃあそうですね、ポンスケにします。綿を全部取っていきます。取り除いたら米を入れる。米を入れるときに自分の切った爪も入れます。
はい、米と爪入れ終わりましたんで、その次は赤い糸で裂いたところを縫っていく。これ赤い糸だと効果的らしくて、これなんでかっていうと、赤い糸は血を表しているからだそうです。これで下準備は完了となります。では今から一人かくれんぼの手順を説明していきたいと思います。最初の鬼は〇〇だからと3回言う。次に風呂場に行って、この人形を風呂場に浮かべます。部屋に戻ったら電気を真っ暗にしといて、テレビだけをつけておきます。このテレビは砂嵐が望ましいと。部屋で目を閉じて10秒数えたら、刃物を持って風呂場へ行きます。風呂場にあるぬいぐるみに対し、〇〇見つけたと言って、そのぬいぐるみを刃物で刺します。そして最後にこのぬいぐるみに対して、次はポンスケが鬼だからと言って、あらかじめ自分が塩水を置いたところ、まあ、今回はトイレですね、そこに隠れる。で、一人かくれんぼが始まるわけですね。今回は10分隠れたいと思います。続いてですね、終わらせ方の説明をしたいと思います。そもそも自分が隠れる時に塩水を口に含んでおくんですよ。なんで隠れてから10分経過したら、含んだ状態で風呂場に行きます。風呂場に着いたら、このポンスケにコップに残った塩水をかけて、口に含んだ塩水もかけます。そしてぬいぐるみに、私の勝ち、私の勝ち、私の勝ちと3回言って終了となります。正直なところ、もう僕の本心で言うとですよ、今からでもやりたくないなって思います。と言いつつも、動画に収めたらどうなるのかなっていう、その好奇心もある。まあこれも体験ですからね。はい、今まで一人かくれんぼやったことなかったんで、経験ですよね。やりましょう。はい、一人かくれんぼスタートです。最初の鬼はターボーだから、最初の鬼はターボーだから、最初の鬼はターボーだから。ポンスケ見つけた。次はポンスケが鬼だから。
私の勝ち、私の勝ち、私の勝ち。一人かくれんぼ終えました。もうなんかメンタルが本当に疲れる。印象的なやつだけ発表します。とりあえずほっぺた一回、なんかほっぺたこうスースーする素振りを見せたと思うんだけど、こうやってね、なんか風邪吹きました。すっごい鳥肌立った。で、あと一番やばかったのが女の人の笑い声。しかもね、もう気味悪いのよ本当に。いや、何が気味悪いのかって、壁の方をこう指さしてたと思うんだけど、この部屋あっち側が廊下なんですけど、でこっち側に部屋が広がってて、こっち側がもう廊下の奥、もう何もないわけですよ。でね、トイレがそこにある。トイレの壁の向こう、つまり何もないんですよそこ。なのにそっから本当に笑い声、あはははははは、めちゃめちゃはっきりしてる女の人の笑い声聞こえた。いや、どうしよう、入ってなかったら。いいんだけどね、いいんだけど、ってかよくないんだけど、別に入ってなくても怖えし、入ってても怖えし、もどっちも嫌なんだよ。すげえ怖い思いしたけど、やっと終えれたなっていう安堵感の方が強いかもしれないですね今は。はあ、とにかくめちゃめちゃ疲れた。てかさ、俺ここで寝なきゃいけないんだな。これからやることとしては、俺が寝ているところをナイトショットで撮ります。で、俺が寝ている時に一体どんな現象が起きるのか、これやっていきましょう。はい、それでは今から寝たいと思います。2時間後ぐらいには起きます。おやすみなさい。通ったトイレの時と似たような感じ。寝れねえ、いろいろ気になって寝れないです。朝が来るまで寝ます。おやすみなさい。次はポンスケが鬼だから。これを見てもらったら分かる通り、朝になりました。完全に爆睡してたんですけど、映像がとんでもないことになっているかもしれません。帰ってからもう一回映像を見返して確認したいと思います。というわけで皆さん、私今回頑張りましたので、チャンネル登録と高評価、そして通知登録よろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイビー。